ええこと教えたろか。ママの相手がめんどくさくなったらな、とりあえず寝るねん。かわいいポーズで寝るねんで。そうしたらママな、スマホでパシャパシャ始まるから。で、喜ぶ。それが俺らに与えられた任務。癒し。わかった。